龍河船長、おはようございます。先日お題ありがとうございました。僕じゃないけどね、今日は俺にお題をお願いします。バッチリですね。今日は準備のつもりで。お、いいね。分かった。俺のちょっと希望を取るから。じゃあ、そうね。じゃあよろしくお願いします。お疲れ様、よろしくお願いします。ありがとうございます。ななみちゃん、今日はどう？頑張ります。頑張るよね。今日何枚？1か2か2、3だな。先輩は大台狙います。今日もこの間ね、釣れたから釣らせねえよ。釣らせねえよ。頑張ります。じゃあ頑張りましょう。頑張るの？頑張ります。入るぞ。上から25で25メーターです。30でね、ビシ止めてくださいね。30でビシ止めて、そこからね、コマセ巻いて25で。22、23で、まだ離れてるよ。落とし込んでね、当たりがなかったら元の隣に1回戻すかね、上げて、スケートのね、確認して寄ってみてください。23ぐらいで、落とし込んでてね、24、25で、花を抜いてるよ。どう？今度答え。あ、もう上げすぎ上げすぎ。タイだね。タイだ。タイだ。おめでとう。やったね。はい、やったね、初タイ。やったね。ありがとう。そう、楽しい。うん。
から19で、18から19で落ち込んでてね、20、21ぐらいまで。すげえよ。ここだよ、ここ。まだ結構食いそうだよ。20ぐらい、20から21メーターぐらい。まだ相当離れてるよ。